はようございます。藤原博史です。おはようございます。鈴木若でございます。最近ね、はい、もうね物忘れが激しいの通り越しちゃってね。はい、そうですか。ほんと困りますね。じゃあオメガ3をもうこの前なんかね、明日テレビ埼玉収録ですって言われてはーつ若さん何言ってんだろうかって言って、さてさてコロナも困りますね。だからねコロナのせいにしております。そうですね、はい。今日は多分ボケてない方だと思いますけれど、素敵なお客様をお迎えいたします。この方です。おはようございます。千葉健太です。おはようございます。よろしくお願いいたします。私もそうですよ。いやそうですか。物忘れとか激しすぎて本当こうここの部屋来て今何しに来たんだろうかとかそんなんばっかりですから。そうですね。若さんのお家代行者は、はい、ひらがなでアイリールって言うんですけどね。食べるのがもったいない。どうぞお召し上がりください。いいですか。どうぞ。チョコレートと塩キャラメル、洋梨のガナッシュを重ねて。洋梨って私じゃないですか。面白い部分は柔らかいんですね。はい、そうですね。で洋梨の洋酒の香るケーキです。うん、美味しい。これは美味しいよ。うん、美味しいですね。これも美味しそうですね。これ焼き菓子なんですよ。焼き菓子、焼き菓子なんですか。そうですね。さて、千葉健太さんの新曲でございます。かっこいいタイトルですね。一匹狼。そうですね。なんか一匹狼って男からするとかっこいいなっていうイメージありますよね。でも一人が寂しくない人なんですよね。一匹狼強いんだよ。でしょうね。ね。なんかさ、千葉さんに会ったりすったり、この前もね千葉さんに今日お越しくださるからと思って、その、数日前に仁義なき戦いっていうのをねテレビでチャンネルで録画して見てた、はい、さ菅原文太さん出てたのね。だから千葉さんのことをそこでふーっとこう思い出してきて、ああそうですか。なんかね、でトラック野郎とかね、以前でもあれだし、こうお顔の文太さんのお顔のイメージとだいぶ違うような気がするんですけれどね。だけどなんかね、こうそうですね、感じが似てるような、ね、クロスしちゃってそうですね。急にこういう風になるなんかね、なんかね、オーラが同じかしら。文太さんにあやかって元太っていう芸名をいただいたんです。やっぱり関係ありますね。やっぱ関係あったね。それはですね、トラック野郎という歌がデビュー曲だったんです。それともう一つ、文太さんとは同郷も同郷、同じ町内の出身なんです。宮城県の栗原市というお父さんの実家がそこだそうでして、栗原市西波佐間町という、ところなんですけどね。はい、やっぱりなんかね、で文太さんにこれは挨拶、ご挨拶しなきゃと思いましてね、ご挨拶に行きました。そしたらね、電話したんですよ。そうしましたらね、おお聞いてるよって言われたんですよ。おお来いよっておっしゃるから、タクシーで1メーターぐらいでしたかね、行きましたよ。あれからもう45年前ですよ。それで玄関先にね、仁義なき戦いが人中 で仁義なき戦いのそのままの風装で玄関にね、こうしてね、ダボシャツの真っ白なダボシャツの上下で待っててくれましたね。こうやって、おお俺だって言われましてね、上がっていっぱいやれよって言われましてね、その時迷いましたね。いや果たしていただいていいもんかどうか。でもせっかくだからと思って上がらせていただきまして、そうしましたらね、びっくりこきました。コロンビアトップ先生と作詞家の大御所石本美由紀先生が見えてましてね、で3人でお酒をやってるところでした。いやー大変なところに来たもんだと思いましてね、でいっぱいやれよっていう文太さんがせっかくお酌してくださったんで頂戴しますって一杯だけいただいて、そそくさとそそくさと失礼した思い出があります。素晴らしいお話。なかなかったですね。素晴らしいお話でございます、はい、じゃあね、その
まあ、素晴らしいお話を聞かせていただきましたけれど、はい、一匹狼、はい、ぜひぜひ番組ご覧の皆様にご紹介くださいませ。はい、一匹狼、私はかねてから一匹狼というタイトルで歌ってみたいなと思っていました。荒野を走る群れにはぐれた一匹の狼の生き様を人間に置き換えた歌でございます。一匹狼、この歌で頑張りたいと思います。それでは曲の方の紹介をよろしくお願いします。はい、それでは千葉健太の新曲です、一匹狼、聴いてください。西川ひとみと美里雄二の歌日より始まりました。始まりましたね、美里さん。はい、先日ディナーショーやることができました。そうですね。でもあの時やっぱり思いましたよね、はい、歌うことの幸せは何にも変えられませんね。そうですね、本当にそう思いまして、もう本当あの涙をたもう抑えながらのショーでしたね。またもうでもこれからどんどんやっていけると思いますので ね。それでは今日はですね、はい、すごく標準語のお客様が来てくださってます、はい、紹介お願いします。はい、それでは今日のお客様、越川優子さんです。越川優子です、よろしくお願いいたします。優子ちゃん、標準語って言ったでしょ。私標準語って言ってましたね、はい、はい、気をつけるよ、じゃあ頑張る頑張る頑張る。あの前からね、お話してるんですけどもね、はい、ありがとうございます。新潟の本当ね、そうです、あの村上市旧朝日村という、うん、あの村の出身でして、うん、あの今ですと、うん、まあ、稲刈りも終わって、うん、新米が、まあ、どの家庭もきっと新米を食べてるんじゃないかなと思います。お米を食べるといいことがありますからね。そうですね、本当にあの成長期です、日々本当に。私ね、でも思うんですよ、顔がちっちゃいから。そんなこと、いや、顔ちっちゃい、ほら出たでしょ、出たね、出てちょっと、まあ、顔ちっちゃいんだよ。そんなことない、だからあと5キロ痩せると言って、はははは、5キロか。この新曲またいい歌ですね。はい、冒険一人ごとという曲なんですけれども、うん、今回あの9月の15日に、はい、定畜さんに遺跡第1弾として発売させていただいて、おめでとうございます。ありがとうございます。そんな新曲なんですけれども、私自身の心境と、うん、あの歌詞とが、うん、あのすごくこう重なって、はい、レッスン、水森秀夫先生のところにレッスン伺った時に、はい、レッスンつけていただくんですけど、うん、泣いて歌えなくなってしまって、うん、先生にちょっと待ってくださいっつって、うん、ちょっとあの一回流してくださいっつって一回わーって泣いて、それからまた気持ち切り替えて、あのレッスンをさせていただきました。この詩がね、等身大なのかな。そうですね、なんかこう、父と私との関係がなんかこう入ってて、はい、なんかこうだからグッとくるものは毎回ありますね。ね、皆さんにはあの見えませんけど、実はお父さんがね、今日ね、今日保護者参観日なんさ。参観日だね。だけどお父さんがね、やっぱりね、嬉しい顔をしてね、見てる姿だから。やっぱりもうここら辺でさ、うん、ガツッとさ、うん、一曲飛ばそうよ。で、今回私聴かせていただいた時に来ました、グッて来ました。それで今度歌唱力がすごいから、ね、嬉しいね、うん、売れないはずがないの。ありがとうございます。だからこれからの目標は何ですか。いや、とにかくあの今までずっと歌ってこれたのはたくさんの方の支えがあってで、ここまで来られて、やっぱりあとはもう恩返しをさせていただくしかないので。そうね、そうね、はい、頑張ります。そうだよね、うん、私も泣く子だね。やめて、もう私ひとみさんが泣き虫なの知ってるからさ、だからあんま顔見れてね、ね、いつも幸せだ、願ってくれるのはね、過去も今もお父さん子。そう、私にはお父さんいなくんですけども、うん、いやでもあのやっぱお父さんの気持ち生きてたらやっぱそうだろうなって思います。だからこれからのスケジュールっていうのは、はい、まあ、まだ大変だろうけども、うんうんうん、ありますか、近場に何か。あのとりあえず越川優子のブクブクブログってしてるんです今。何なんで越川優子のブクブクブログっていうタイトルでブログを書かせてもらってるんですけど、まあ、意味はご存知でしょ、はい、うん、そういうわけでご覧くださいませお願いいたしますだからブクブクだからもうそのままでいいのよありがとう、うん、
ねえ、そしてね、この今回の新曲、うん、皆さんにとにかく今、覚えていただく時期です、はい、ありがとうございます。だから CD をね、はい、買っていただいて、まず覚えてください。そしてあとは、あの生のショーをね、皆さんに見ていただきたいのが今の、うん、そうですね、はい、ね、とにかく、それではですね、素晴らしいプロモーションビデオですよね。ありがとうございます。じゃあ、いいですか。はい、越川さんのこの、はい、ブクブクちゃん鉛を入れて曲紹介どうぞ。越川優子です。9月15日に発売になりました望郷ひとりごと動画キーデの